避難が長引くと、まず体の方が心配になるわね。家を失うと、寝る場所より先に見てもらう場所が必要なのだ。それで日本のチームが動くの、かなり助かるよね。避難生活が続くと、体調と衛生が一点にきつくなるのだ。政府は10日までに4118人の死亡を確認したのね。被害の大きさが重いわ。倒壊した建物で行方不明者の捜索も続いてるじゃん。公園や路上で過ごしてる人も多いなら、落ち着ける場所そのものが足りないよね。そこで日本の国際緊急援助隊の医療チームが診療所を作ったのだ。現場で見る形に切り替えたのね。待ってるだけじゃ間に合わないもの。フットサルコートに仮設の診察室って、場所の使い方がすごいよね。X 線や血液の検査に対応するテントまであるのだ。診察だけじゃなくて、重い不調を見分ける準備もしてるのね。およそ40人で動いてるなら、手厚い体制じゃん。粉塵で目に異常を感じる人もいたのだ。瓦礫の撤去が続くと、見た目以上に体へ来るわよ。これ、みんななら避難先で何を先に整えたい？足は水回りかな。感染症が増えてくる時期にも気をつけないといけないのだ。長い避難だと、心の負担も重くなるわ。そこは本当に大事ね。通訳を介して話を聞いてたのも、ちゃんと安心につながりそうだよね。次は渋谷で起きたキッチンカーの火事の話なのだ。ベビーカステラを売る車から火が出たのね。お菓子の話題かと思ったら、急に怖い方に触れるじゃん。そこは笑いにしない方がいいわね。ごめん。でも現場はかなり慌ただしかったよね。午前10時半過ぎに通報があって、火はおよそ30分で消し止められたのだ。早く消せたのは良かったわ。広がる前に止まったのね。それでも、通りかかった80代の女性と、運転手、それに同乗者の3人が病院に運ばれたよね。煙を吸ってしまったなら、見た目より負担が残るのだ。命に別状はないのは少し安心だけど、油断はできないわ。準備中に火が出たと見られるなら、火元周りの確認が大事だよね。現場は北参道駅から300メートルほどで、店舗が並ぶ場所なのだ。人が多い場所だと、一つの火でも周りがびっくりするわね。みんなだったら煙を見たらまず離れるでしょう。アーシも近づかない派だよ。そういう基本の動きが一番役に立つのよ。続いては半導体の会社が大きなお金を集めた話なのだ。4兆3000億円って私の金欠を通り越して別の世界ね。桁が大きすぎて教室の予算表みたいには見られないじゃん。韓国の SK ハイニックスがアメリカのナスダック市場に上場したのだ。ナスダックはハイテク企業が多いアメリカの市場ね。ADR っていう仕組みを使ったのだ。外国の会社の株をアメリカで取引しやすくするやつだよね。上場、リスティング、言葉だけだと華やかだけど、中身はかなり実務ね。それで会社は日本円でおよそ4兆3000億円を調達したのだ。そのお金で韓国の生産施設を建てたり、先端機器を買ったりするのね。AI 需要が高まってるなら、半導体メモリを増やしたい流れはわかるじゃん。半導体ってスマホとかパソコンにもつながるから結構身近なのだ。アメリカ以外の企業が上場で集めた資金としては過去最大と報じられたわね。こういう海外の大きな動きってみんなは気になる。アーシは後で見ちゃうタイプだよ。僕もどこに工場が増えるかは見ておきたいのだ。工場が増えれば部品の流れも変わるかもしれないわね。せっかくだから半導体のちょい豆をいくじゃん。半導体って名前は聞くけどよくわからないのだ。金属みたいに電気を通すわけでも、ゴムみたいにほとんど通さないわけでもない。その中間っぽい物質なんだよね。中間ってかなり都合が良さそうね。しかも温度が上がると、電気の通りやすさが増すことが多いのが面白いところだよ。暑さで変わるなんて不思議なのだ。その性質を使って、ダイオードやトランジスタ、それに太陽電池も作られてるんだよ。スマホの中の話にもつながるわけね。今日は重い話もあったけど、支援や安全の動きが見えたのだ。何が起きても早めの対応が大事ね。高評価してくれたら嬉しいな。概要欄のリンクも見てみてね。
じゃあまた次回なのだ。